鍋島からお越しの堤様、川上からお越しの松竹様、忘れ様が園芸コーナーでお待ち、園芸コーナーまでお越しください。繰り返しお呼び出しをいたします。鍋島からお越しの堤様、大和町川上よりお越しの松竹様、お連れ様が園芸コーナーでお待ちです。園芸コーナーまでお越しください。
全く人間が乗られてる。結局斜面狩りに特化した機械なんですね。